騎乗停止になったデムーロ騎手が競馬ファンに伝えたいこと。2022年秋、新型コロナウイルスの影響で2020年と2021年にはゼロだった秋競馬の外国人騎手でしたが、2年ぶりに短期免許で来日してくれました。しかも JRA の規定いっぱいとなる5人。久々に外国人騎手旋風が吹き荒れることとなりました。特にエリザベス女王杯、ジャパンカップは外国人騎手のワンツースリーとなり、改めて世界のレベルの高さを見せつけられる結果となりました。他にもこの度が初来日となった騎手もおり、それぞれが結果を残し、日本競馬の雰囲気とレベルの高さを楽しんでいました。その中でいい意味でも悪い意味でもファンの記憶に残ってしまったのが、フランスのクリスチャン・デムーロ騎手です。クリスチャン騎手の2022年の秋競馬の引きこもごもを振り返ります。また、公式 LINE では回収率 120% 超えの AI 自動購入ツールを期間限定で無料公開しておりますので、ぜひ動画下の概要欄より受け取ってください。デムーロブラザーズの弟、クリスチャン騎手。まず、クリスチャン・デムーロ騎手について説明します。1992年、イタリア生まれ。兄に日本でも活躍するミルコ・デムーロがいます。2011年に初来日してから南関東競馬、中央競馬で結果を残し、2013年には G1 桜花賞でアユさんに騎乗し、日本の G1 初制覇。この時、兄ミルコ騎手がレッドオーバルで2着に入っており、JRA 史上初の兄弟騎手による G1 ワンツーを達成します。ちなみにクリスチャン騎手は、現在故郷のイタリア競馬を離れ、フランスを拠点とするジャンクロード・ルジェ厩舎と主戦契約を結んでおり、2020年にはルジェ厩舎のソットサスで第99回凱旋門賞を制覇しています。そして2022年11月13日 G1 エリザベス女王杯では、 G1 7勝のジェンテルドンナの娘ジェラルディーナを勝利に導き、日本の G1 4勝目。これは戦術した2013年の桜花賞に続き、兄ミルコ騎手のライラックが2着同着だったとはいえ、2度目のデムーロブラザーズによる G1 ワンツーとなりました。特筆すべき点は、日本で挙げた G1 4勝のうち3勝は、今回のエリザベス女王杯を含め阪神ジュベナイルフィリーズと桜花賞で、いずれも阪神競馬場で挙げたものとなっています。阪神競馬場はゴール前に坂があり、日本の競馬場の中では馬場が重くなりやすく、ゴール前で息切れすることもある中で、特徴を完全に把握していると思われます。毎回来日早々に勝利を挙げるなど、日本の競馬にすぐに適応できるところも魅力です。クリスチャン騎手は来日中は兄ミルコ騎手の家で過ごし、ミルコ騎手から日本の最新情報を仕入れているほか、来日するたびにクラやブーツなど日本のバグメーカーのバグを購入して帰っています。もちろんヨーロッパにも日本よりはるかに歴史のあるバグメーカーはありますが、クリスチャン騎手は馬や騎手、厩舎だけでなく職人の技術まで日本の競馬が大好きなのです。さらにその2週間後に行われたジャパンカップでは、ダービー馬シャフリヤールに騎乗して2着、管理する藤原秀明調教師からも100点の騎乗、勝った相手が120点の出来だっただけと称賛の声をもらう大活躍でしたが、この秋のデムーロ騎手は結果以上に深刻な記録を残してしまいました。それが2度にわたる騎乗停止処分です。 JRA の発表は、最後の直線コースでシャフリヤールが内側に遮光したため、ダノンベルーガの進路が狭くなりました。シャフリヤールは道中は後方でじっくりと足をため、直線に入ると満を持してゴーサイン。すると伸びが良いとされていた馬場の内寄りに各馬が殺到し団子状態に。馬場の中ほどから力強く足を伸ばすも左にもたれてしまい、外にいたダノンベルーが鞍上の川田優雅騎手が思わず立ち上がり、あわや落馬寸前。その外に寄った分だけロスをしてしまい、勝ち馬のベアアズールと4分の3馬身差の悔しいゴールとなりました。現在の日本の G1 レースで最高賞金となる当時の4億円がすり抜けていったほか、この社交によりクリスチャン騎手は12月10日から18日まで9日間の騎乗停止となりました。
関係者の見解では被害を受けたダノンベルーガがすでに手応えがなかったようにも見えましたし、レース後にクリスチャン騎手が左に持たれたと話している通り、騎手の進路取りのミスというよりは馬の方がよれてしまった、馬の癖によるものではとも思ったので、9日間の騎乗停止は少し厳しい判定にも思えたとのことですが、ゴール手前というレースでも重大なところで起こったこと、そして何よりクリスチャン騎手は11月19日の3勝クラス尼崎ステークスでも騎乗停止処分を受けており、12月3日から2日間の騎乗停止となる予定のいわゆる執行猶予中に同様の行為が繰り返されたため、おかわりのような形で制裁が追加されてしまったのです。騎乗停止になるとどうなる？ JRA では騎乗停止のほか、過怠金と呼ばれる罰金、口頭注意の戒告などを受けた場合、制裁点という形でポイント化され、道路交通違反と同様に蓄積していきます。ただし交通違反と違う点は、交通違反は一つの違反に対して点数と罰金が課せられますが、騎手に対する制裁の場合は一度の騎乗停止処分に対しての罰金はありません。しかし騎乗停止を伴わない制裁の場合は、交通違反より金額がはるかに高く、1回の制裁で罰金10万円、中には無知の使用回数と車高など1レースの中で2回の異なる制裁を受けて10万円と5万円、合わせて15万円というケースもあるなど、結構きつい金額ですね。一度に付加される点数は、ペナルティの大きさや騎乗停止の日数によって決められており、その点数の合計が30点を超えた場合は、再教育を受けなくてはなりません。一例として、戒告が1点、騎乗停止は10点に競馬開催日の日数 ×2 が加算され、罰金の金額によっても点数が違うため、ペナルティの内容やこれまでの蓄積点次第では罰金のみ、あるいは戒告だけでも30点となることがあります。小さな戒告も1年間積もり積もれば30点なんてことも少なくないと言います。再教育となった騎手は JRA の施設で騎乗技術の指導や確認のほか、制裁事由や制裁歴、年齢、キャリアなどを考慮した上で様々な指導が行われます。主に競馬法規、試行規定に関する学科とテスト、制裁委員とビデオを見ながらの講習、精神訓話、基本技術の再教育、性格診断に合わせた精神面の指導などがあるようです。ちなみに安藤克美元騎手は再教育の常連で、専門的な指導以外に座禅や写経などいろいろなプログラムが課されたそうです。最後にレポートの提出があり、騎手の中には反省文と表現する人もいます。再教育を受ける、もしくは年度が新しくなると制裁点はゼロに戻り、またペナルティを受けるごとに積み上がっていきます。ちなみに再教育を1年間に2回以上、あるいは2年連続で受けると、競馬学校に行って出わらを上げるなどの厩舎作業も追加されるようです。騎手は常に危険と隣り合わせの職業です。仲間に危害が及んだり、何千万何億という金額で取引される馬が一瞬で再起不能となることもあるため、その覚悟を常に持って気を引き締めてレースに臨んでもらいたい。公正な競馬の維持ができるよう、制裁の多い騎手にはまめに指導が行われているのです。クリスチャン騎手、これからどうなる？これらの騎乗停止により、クリスチャン騎手は12月3日から18日までに行われるチャンピオンズカップ、阪神ジュベナイルフィリーズ、朝日杯フューチュリティステークスといった G1 レースも全て騎乗が不可能となってしまいました。残り少ない短期免許期間の大半を棒に振ってしまったことで、一部のファンからはこのまま帰国するのではという心配の声も上がりました。しかしクリスチャン騎手はこの騎乗停止中にフランスに一時帰国するも、有馬記念のジェラルディーナとホープフルステークスのセブンマジシャンには予定通り騎乗。残念ながら結果は残せませんでしたが、短期免許期間の最後までしっかりとレースに参戦してくれました。ただクリスチャン騎手にとってそれ以上に痛手だったのが、来年 JRA で騎乗できなくなったことです。実は JRA の規定で短期免許の期間中に2度の騎乗停止処分を受けた騎手は、次の年の短期免許を取得できないことになっているのです。外国人騎手のうち
短期騎手免許を取得して騎乗している場合、その年の短期免許期間内において騎乗停止を2度受けた、もしくは制裁点数が30点を超えた場合、翌年の短期騎手免許は発給できないという規定が2011年から導入されています。またその年の免許期間内に騎乗停止が1回かつ制裁点数が15点以上30点以下の場合は、翌年の短期免許期間は通常最大3ヶ月のところを最大2ヶ月に短縮するというルールも2017年から導入されています。そのため2023年の間はどんなにフランスで結果を作っても、新型コロナウイルスやその他の制限がされなくても、日本で短期免許を使ってレースに騎乗することはかなわないのです。これまでにこのルールで2010年に短期免許を受け、制裁点が30点を超えてしまったクリストフ・スミヨン騎手、騎乗停止を2回食らってしまったダグラス・ホワイト騎手の2人に、翌2011年の短期免許取得 NG が適用されています。そして帰国の途へ。12月28日、2022年 JRA のすべての日程が終了。クリスチャン騎手もこの日の騎乗を終え、29日にフランスへ帰国することになりました。約2ヶ月の騎乗期間中、騎乗停止によりレースに参加できない期間もありましたが、ぐっとこらえ、エリザベス女王杯の勝利など久々の来日で存在感を大きくアピールしました。帰国前のインタビューでクリスチャン騎手は、今回もたくさんのいい馬に乗せていただきました、たくさん勝たせてもらいましたし、 G1 でもシャフリアールなど大きなレースで人気馬に乗せてもらい大変嬉しかったです。一番嬉しかった勝利はジェラルディーナ、彼女のポテンシャルは高いですし、今後の活躍が楽しみですと騎乗馬たちを絶賛。今回の騎乗期間中に延べ22勝を挙げたクリスチャン騎手、今回もたくさんの応援ありがとうございました、ファンの皆様の応援が力になりますと感謝の言葉を残し、帰国の途につきました。大好きな日本で1年間乗れなくなるというのは、本人も悔しい思いでいっぱいでしょう。また日本の大舞台でクリスチャン騎手が見れる日を心待ちにしたいと思います。最後に、公式 LINE では回収率 120% 超え、さらに1ヶ月で300万円以上の利益を出した AI 自動購入ツールも期間限定で無料公開しておりますので、ぜひ動画下の概要欄より受け取ってください。それではまた次の動画でお会いしましょう。